だるま。やばい。リハから帰ってきてボサボサ状態。キンキラキン集めしてます、ありがとう。おいたんたくさんありがとう、形跡たくさんありがとう、まともっちゃんありがとう。キンキラキン集めしてます、こんにちは皆様。ファイブアローズ負けた。マジか。だるまちゃん。せいちゃん !I love you! せいちゃん、love you! うん。やったー。ありがとう。あ、まだ。足がパンパン。足がパンパンのすけ。兵庫のために頑張ったのすけ。明日26度、兵庫。え？暑っ。めっちゃ暑いね。野菜。おーわーわー、シスタンス、イエイイエイ。なんだっけ、トマト、キャベツ、人参、かぼちゃ、赤ピーマン、ほうれん草、ナス、ビー、ごぼう、玉ねぎ、サラリー、ブロッコリー、大根、いいもの持ちよって、楽しい朝だよ今日も、一日力合わせて頑張ろう、うん、畑から集まった25種類の長所がある、よいしょ、で自然に育てられた元気の20丸、レッツゴー、トゥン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 、野菜、ウォーウォーシスター、イエーイ、みんなウォーウォーウォー集合、イエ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 イ
日の瀬戸に、あ、そう、1曲目これ、1曲目これ、山川ズ優勝ありがとう。明日の1曲目とあの最後の曲、これ野菜シスターズで挟んで挟まれてる STU のコンサート。1曲目と最後の曲これだけコールしてよ、ちゃんとキャベツーとか言ってる。あ、そう、パセリセンター。野菜としての誇りを持ってるから、彼女はパセリがセンターです。明日野菜シスターズ、トマトが大体センターのはずなんですけど、うちはもうパセリがセンターで、野菜担当なんだよ。野菜担当でしょ、うちの。メイクしようかな、ちょっとやばい、顔がボロボロ、なんかニキビできてる。ね、見て、産毛生えてる。産毛、産毛だ、バブ。十分な毛が生えてるよ。うぶな毛だ。うぶ毛。肌は休ませましょう。いや、ちょっと画面に映る自分がね、あの、なんだろうな。昔、陸上公園時代のアンコール明けの私みたいな。ちょっとやばいから。ちょっとだけメイクしよう。髪の毛もボサボサ。さっきまでさ、髪の毛縛ってたから。眉毛の余計な部分を抜きました。うぶは好きです。うぶうぶ、だるまありがとう。キンキラキン集めてます。
なんか、たくさん飲んだらもう、ありがとう。今何をしようかってしてるとメールを送ろうとしてます。おやすみって。今日のゴロミ可愛かったでしょ。荷物に入ってお茶目だ。髪の毛ボサボサ。何から終わるなら、何が始めればいい。林家パー子さんと同じ色ですね。そうですよね。みきちゃん、たくさんのだるま、ありがとう。てか今日何曜日？土曜日だ。あれだね。もう帰省とかしてますか？皆さん。新幹線とか人多いですか？どうなんでしょう。ちょっとまだあんま人混み実感してないけど、私はそんなに。どうなんでしょうか。実家いいな。実家もし明日暇な人は兵庫においで。やばい、おはようって怒っちゃった。書き直し、こんばんは。もうこんばんはとさ、おはようわかんない。電車で酔っ払ってる人おった。いるよね。私この前酔っ払いのうげを踏んじゃって、しばらくなんかうわへこむと思いながら、なんか靴の裏を浄化したくて10分ぐらい余分に歩いて帰ったもん。マジでやめてほしい酔っ払い。マジでびっくりしたの。なんか道で、なんかカー
なアストロジョーみたいになってる、なんか おじいさんでもないな、多分自分よりちょっと上ぐらいの人、30歳ぐらいの人が、お兄さんがへーってなってて、うわ大丈夫かなと思った矢先に踏んだんですよ。大丈夫かなっていう、どっちかというとあの天使のような気持ちで、大丈夫ですかって、もう声かける一歩手前みたいな、大丈夫ですか、救急車見ますかみたいな感じの気持ちだったのに、踏んだ瞬間クー許さんって気持ちになってそう、もうね、10分ぐらいプラス10分ぐらい歩いて靴の裏をすり減らして帰りました。でもね、酔っ払いの人の横にさ、水が溜まっていく感じわかります？その人の横にも水が一本あって、多分誰かが置いたんですよ。ね、酔っ払いの倒れてる人の横には水が溜まっていきますよね。あれ面白いよね。いや、日本人優しいなって思います。皆さん飲みすぎには注意しましょうね。ね、危ないですからね、命の危険がありますからね。よし、メールを送った。頑張ろう。毎日暑いですな。ね。今の気温が一番いいよね。可もなく不可もなくで、ちょっと待って、そろそろちゃんとした香りになりたい。全然画面見たくないもん。でもこの時間に高い下地使うのもったいないから、ちょっと安い下地を2プッシュぐらい持ってこよう。すいませんね、7000円の下地をちょっとこの時間に使うのもったいないんで、キャンメイクで失礼します。すいませんね、すいませんね、ほんと10分の1の値段の下地を持ってきました。お許しください。ランクがあります、ちゃんと。はい、これはもう700円もしないやつですそれでいいでしょうか。このさ、リハーサル期間ってさ、化粧しないからさ、ちょっとしとこう。練習練習。コロナ明けの時の公演やばかったもん。化粧の仕方わかんなかった。そのままでも綺麗なんですが。ま、あの、みんなのためにやってるんじゃない。自分のためにやってるんで。はい。自己満なんで。みんなが求める食ってるか求めないってないかはどうでもいい話でございます。失礼ですが、すいませんね。明日のためにパック中？かわいい。推しに会う前の日のルーティーン。
だるまありがとう。はあ、みんな明日はツアーです。いよいよドキドキ。みんなは別に緊張しないか。盛り上げるね。お、心強いっす。楽しみだね。頑張ります。時間通りに到着できるかドキドキ。え、今回に限っては本当に最初の方来た方、間に合った方がいいかと思われます。前半間に合った方がいいよ。楽しみ。よろしく。サプライズ発表あるのかな。どうなんだろう。まあ私が知ってたらサプライズじゃないもんね。わかりません。あかりさん、頑張ったな今日も。どうも、優勝。よいしょ。なんかめっちゃ固まっとったんやけど、みんなどこ行っとったん、どこ行っとったん、固まっとったんやけど。どっか行かんで、勝手に。寂しいやんか。こんな眉毛もない状態で放置されてもね、行く場所がないんですよ、私は。みんな放置しないで。電波悪い？それはすまんかった。あたすのせいじゃ。
ここにいるよ。なんかそんな曲なかったっけ、青山テルマの。私が小学生、しかも小学校低学年の頃になんかそういう曲があった。あなたのこと私は今でも思い続けているよ、いくら時離れていいよと I'm in a story to them Let me boy 私はそばにいるよ、どこも行かずに待ってるよ、ぬぬぬ、だからこそ心配しなくていいんだよ、どんなに遠くにいても変わらないよこの心、ブルルルルルだからこそ。結構さ、このちっちゃい時の曲ってなんかさ一生頭に残るよね。ちゃんと飯食ってるかやつ、そう、おい、ちゃんと飯食ってるか、おいしいもの食べてるか、うまいもの食えよ、心配になるよみたいなね、ラップ入るやつね飯のことしか言ってない。アンサーソングあんの？ご飯食べてるから心配しないでねみたいなことそれエモいね。ちょっとおつー、うん、春休のマリマリが卒業する。そうなのよ前回の時にいや卒業するとか全然知らなかったけどね、もうなかなか1期生もんで歴長いからなと思って、マリマリ9月7日も絶対空いてねって1期生全員に言ったところです。ハローユースの良かった、福江さまではいるわ。もうハローユースの1期生も長いからね。女の子だしね、やっぱいろいろ考えるのはわかるけど寂しいですね。だるまありがとう。あー体が、今日ずっとお湯つかろう。丸亀製麺のシェイクうどん食べた。え、あんなに去年問題になったのに売ってるんだ。食べたい。あれ美味しかった。てか、あれ、夏にいいよね。今年のもうまかった。いいな。
うらやましい。食べたい。うどんいいな。明日なんだろう、差し入れ。差し入れってか、お弁当。期待しとこ。明石焼き絶対来い。神戸ね、明石焼きね。どうだろう、26人だからな。やっぱね、大人数の時はね、かける26になるから。 PR 舞台とかとは違うんですよ。やっぱ差し入れをなかなかいただけないですからね、単価が高いものは。研究生もいるからかける30か。ちょっと期待しないでこ。バナナ、バナナかもしれない。確かに神戸プリン。でも私お菓子禁止だから。あ、でも差し入れは OK か。リクロ、ゴールデンウィークだからリクロを買うの大変そうだ。てかリクロはもう1000円ぐらいするんじゃない、ご時世で。中華まんはありそう。目の キラキラは何使ってるの。これキャラメイクのプランプクコーデアイズ。でもこれね、あのね、発色があんま良くないからそんなおすすめじゃない。可愛いけどショールームで使ってる。だからあのライブでは使えない、発色が悪い。ショールームぐらいにちょうどいいかな、こういうなんでもない時のやつ。ライブはこれ、クリオ。クリオの、ちょっとわからん。韓国語のなんか、プロアイパレットエアーローズコンコネクト。だって。だってばよ。配信のためにメイクして偉いな。モチベに関わるからね。よいしょ。うん、歯医者行きたい。やばい、青山テルマが頭から離れなくなっちゃった。ちゃんと飯食ってるか食ってるか、飯飯ちゃんと飯食ってるか飯食ってるか。ちゃんと飯食ってるか。タコスがうまいとこ連れてってやろうか。キャベツたくさん食べれる鍋作ってやろうか。やばい、私のラップになってきた。ああ、ショールームでこういう適当な話してる時間が一番楽しい。一番楽しいっていうか、一番あの気が楽。家みたい。いや、家なんだけど。
なんかいつもと違うメイク道具ばっか使ってるから、ここら辺に散乱してるやつ使ってるから変な感じ。でもサボサすぎる、モチベ上がらん。ちゃんと飯食ってるか。やばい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 、鳥の巣みたいになっちゃった。手洗ってこれ。ちゃんと飯食うって、やばいやばい、頭から離れない。全然違う歌詞なのに、正しい歌詞の方ならいいんだけど。私今日の朝マジ全然時間なかったので、なんと朝洗濯物を干して出たんです、家を。えらい、すごくないですか。朝のバタバタの時間の間に洗濯物を干すっていう偉業を成し遂げたんです。スタンディングなんとかですよね、これは。もうその時飯は食ったか、その時朝飯は食ってない、だから飯食ってんのかって言われるの。いやマジ、昨日の夜にね洗濯物を回して寝ちゃったんですよ。で干す元気がなく寝ちゃって、でも朝起きて、いやまだ今なら間に合う、夜か、これを夜帰ってきてやろうと思ったら多分もう一回洗濯回してから干す羽目になると思って、そうちゃんと強い意志を持って、よし今ならまだ間に合う、干そうって干したんです。さすがに拍手ですよね、我ながら偉すぎて、偉すぎてもうたまげました、ひっくり返った。セブンだるまありがとう。うちは作った。わーい。明日。神戸。楽しみだね。結構初めて覚えた曲もたくさんあります。初めて披露、え、おはねこメール届いた。え、おはねこ、やばいやばい、マジ。本当だ、おはねこになってるわ、ごめんなさい。失礼失礼。こんばんはとおはようは直したけど、タイトルは直ってなかった。すいません。頭回ってないわ。
ダメだね。確認しながら送ってもダメなんだから。普段会ってる時は奇跡としか言いようがない。いいの、違うんです。間違えたんじゃないよ。あのね、今から起きた夜勤の人もいるでしょ。夜夜勤の仕事の人もいるじゃないですか。だから、夜勤の方に配慮したんです。ニナのアイドルでいたいからね。わかるか？今起きた人に配慮したんですよ。たまにはね。だからちょこちょこ朝こんばんはって打っちゃう時も、夜勤の人に配慮してるんです。そう。ただちょっと配慮する頻度が多すぎるだけな、だけで。そう。気が利くでしょ？これがね、やっぱ、スーパーアイドルとしてのね、心構えの違いですよ。皆さん。海外によっても違う。そうなんです！そうなんすみたいな。そうなんです！あの、海外のファンの方もいらっしゃるから、配慮してる。え、これはガチな話で、たまにグッドモーニングって送ってるでしょ。月に一回ぐらいグッドモーニングって送ってるでしょ。おはようじゃなくて。昔から。そう。海外のファンの方。英語圏の人いるか分からん。あ、いたわ。デイビッドがいたわ。英語圏の人一人だけいたわ。デイビッドがいたわ。デイビッド絶対メール取ってないけど。私の唯一の英語圏の人。今度紹介するね。お話し会とかで。英語わからん。私も私も。ああ、素直に言えばいいのに。すいません、間違えました。違いました。楽しい。なんかさ、髪の毛ってさ、アイロン通したらまっすぐになっていったりするの面白いわ。タンパク質の変質ってか、すごい。私今日からタンパク質取ることにしたの。なんか今日めっちゃそのリハーサルとかなんか振り入れとかでめっちゃ疲れて、なんか体がもうやばいみたいな感じになってね、なんか疲労回復食べ物って調べたんですよ、ネットで。そしたら、まあ疲れの種類にもいろいろあるじゃないですか、何で疲れてるかみたいな。ただね、運動の疲れにはタンパク質がいいんだって。運動っていうか筋肉の疲れ。だから私はこのツアー期間しっかりタンパク質を取ってこう乗り切ろうって思って、そう、サラダチキンとか、初めて自費でサラダチキンを購入しました。ほぼ初めて。サムゲタン作るとき以外で初めてサラダチキンを自費で購入しました。プロテインはね、飲んだことないんだよね、あんまり。大豆大好きだよ、大豆。え、豆腐は？豆腐、豆腐もだよね。卵はあんま買わないけど、タンパク質って何で取れるんだろう。やっぱゆで卵とかが早いかな。あ、納豆もか。確かに納豆。なんだろうな。お豆腐。自分には一切効かない、プロテインも含めて。え、どういうこと？タンパク質が効かない体ってこと？
どういうことどういうことどういうことだ。ブロッコリー、うんうん、鶏肉、お魚、鶏のささみ、イカ、え、イカもなんだ。知らなかった。やっぱ将来まで聞くとリアルな意見が出てくるね。はあ、頑張ろう。明日乗り切れば。よし。イカはタウリンも多いから疲れにいいよ。でもあんま家でイカ食べることないな。イカ、スシロー行こう。ツアー終わったらスシロー行きたい。あ、でもこのゴールデンウィーク期間スシローめっちゃ人多いだろうな、ご家族連れで。世間はゴールデンウィークだけど頑張って。え、ちょっと待って、ごめん、あの個人名をいじるわけじゃなくて、指針とかじゃなくて、卵豆腐って名前のユーザー名めっちゃタンパク質じゃない？今あえてコメントしたでしょ、タンパク質だから。イカ食べよう。すいません、いじりました。人の名前をいじっちゃいけませんね、ごめんなさい、失礼しました。ゴールデンウィークだけど頑張ってって言うけど、あのゴールデンウィークこそ働きたいです、私は。あのサービス業なんで。デイビッドいじってた。だってデイビッド絶対ショールも見てないし、メールも取ってないもん。デイビッド年に1回私のためだけにアメリカから日本に飛んでくるだけ。すごいよね。アイドルの鏡？いや、そうでしょ。だって、ゴールデンウィークはさ、休みがない方がいいに決まってる。みんなが休みの時に、働かないと、アイドルなんて。休みの、みんなの休みを狙ってライブしてんだから。当たり前じゃん。平日の昼間にライブするわけないじゃん。ね？だからみんなが、仕事の時こそ、私たちはライブをしないと、お客さんが入らないから、当たり前だけど、私たちに限らず。サービス業っていうか、アイドルってそうでしょ？普通に。それが正しいと思うんだけど。そう。みんなは私たちで遊んで。STU を見に来る遊びをして。明日は神戸に就航だよ。よろしく。やばい、今日ちょっと楽しくなってきた。ほら、顔が整ってくると楽しくなってきた。前髪うまくいかない、湿気で。自分の汗の湿気で。まあでもショールームだし、これぐらいでいいだろう。可愛い姿を見たい、私の本気の完璧な可愛い姿を見たいって人は、お話し会受付中なので、オンライン話し会やリアル話し会に来てください。よろしく。ビレバンのあかりちゃんのカレンダーに祝日はない？嘘、マジ？私日曜日を赤、土曜日を青っていう脳みそしかないけど、もしかして私のビレバンのカレンダー、ゴールデンウィークはなか、憲法記念日とかなかった？マジ？ごめん、福田推し強制労働みたいになっちゃった、ごめんなさい。休んでください。5年ぶりの STU のコンサート、楽しみだね。とりあえずサブスクでいっぱい聞いといて。福田の作ったカレンダー、憲法記念日とか全部黒だった文字。ごめん、ごめん、
ごめんなさい。かわいそう。かわいそうに。カメコするね。よろしく。こら、社畜カレンダー言うな。ごめんごめん。祝日っていう概念はなかった。でも、憲法記念日とかは黒だけど、あかりちゃんの誕生日だけ特別な色になってたでしょ？だから、国の記念日を超えてくるんですよ、私の誕生日は。まだ生誕祭ないけど。わかります？そういったカレンダーになっております。それで十分じゃないか。祝日は蛍光ペンで赤くした。失礼しました。本当私がやるべき仕事でしたね。ごめんなさい。本当に休んでください。セルフ祝日。よし、どうだ、仕上がったんじゃないか。ちょっと前髪おかしいけど、どうよ。髪も綺麗にしたし、手抜きだけどメイクもしたぞ。さあ、ここまでは全て前座、前座ガールズでした。はい、始まりました。じゃあいつもの挨拶やっていきましょう。こんばんにゃん。今日もあなたにハッピーを届けるぴょん。福田あかりんゴーゴーです。よろしくお願いします。いつもやってる挨拶で一緒にやってくれた人ありがとうございます。始めたよ、頑張った。頑張ったずらし。ありがとう。ウケる。ガルアは、あ、そうだ。ガルアは、みんな、ガルアは、ガルアワに出ます。なんと。なんと、ガールズアワードっていう、TDC みたいなやつ、東京ドーム、シティ、それは東京、TGC、ファッションショーみたいなやつ、に出まーす。イェーイ。私も一昨日知りました。
去年、おととしだっけ PR 舞台で出たの。おととし？去年？どうだっけ？忘れたけど、PR 舞台シーズン2で出て、めっちゃお土産もらったか、で、2022か。めっちゃでっかい、あの、カバンで行こう。そう、急遽決まったのかな？わかんないけど。私はもう、びっくりです。みたいな。そう、でも夢力とか踊ったような気がする。嬉しい。今回はホームズくんっていう、ホームズっていうなんか引っ越しのやつ、物件探しのやつのキャラクターとコラボ、ホームズくんとコラボして踊るらしい。そう、つかねんかん。ホームズくんは ST の曲踊ってくれんのかな。そう、それで踊ります。ふう、そう、ランウェイとかはない、ライブだけかな。ゲストとして出ます。なんとか体育館っていうところです。代々木？さあ、よです。よ体育館。よ。
かき氷。お腹空いた。タコスだよ。何かな？そんなに楽しいなの？赤リンゴのご飯が。よし、いろいろ考える前にとりあえず行くか。よいしょ、いってて、よいしょ。行きます。ちょっと洗濯機の音がうるさいかもしれません。ピレタスと肉とタコス、肉チンしようかね。あ、瀬戸内ツアーっていいな。きっといい旅になるよ。ミートがめっちゃ固まってる。
お、チンでいけました。タコス、タコス、タコス、タコス。こんな感じで焼いて、タコミートにチーズ、サルサソース、レタス。OK? オーラ。いいじゃん。2枚しかないからね。全部2分の1。いただきます。タコス、あ、やばい、具材入れすぎた。全然昨日の反省を生かさないやつ。はい、やばいやばい。ゴールデンウィークのおうち時間にどうですか、タコス作り。タコ、
こ。優勝、優勝です。ほんまに優位、お肉さちょうどよかった。 200g ぐらいでタコス5枚分。ジャストミート、あ、ジャストミート、これこそジャストミート。あ、ちょ、フライパン触っちゃった。あ、ちょっとどうぞ。チーズラブル。N 回目バカ、本当にバカ、バカって言ってください。本当にごめんなさい、バカです。いただきます。
ましよーっと。調子がいいでしょ最近。えらい調子がいいでしょ。ダルマありがとう。めめめめめめめ。ありがとう。狙いだるま。みんなありがとうよ。ありがとうございます。
食べた。はい、おしまい。ありがとうございました。今日街辺冒険のケロッピーがいた。誰がケロッピーを待たせてるやつは。うんじゃ、実家？実家じゃないよ。ねえ見て、ボルビック。ねえボルビックってなくならなかった？一回。なんかボルビックあったんだけど。ボルビック大好き。ボルビック大好き。え、ボルビックってさ、え、調べよう。ボルビックって撤退しなかったっけ？なんか、日本から。ボルビック販売再開。あ、そう、ほら、販売、日本で輸入委託してる会社が辞めたから、販売終了。成城石井では売ってる。楽天、アマゾン、ヤフーショッピング売ってる。え、なんでボルビックあったんだろう。ひなちゃんの卒業の時に会ったの。販売再開。え？ボルビックがね、え、待って、これ貴重なボルビックだったかも。開けちゃった。噛み締めよう。ボルビックがお気に入りなんですよ、私。アイリス大山で売ってんの。ボルビックラバーなんです。なんか水にこれが好きとかあんまないけど、ボルビックだけなんかめっちゃ飲みやすいです、自分的に。カレンコン、ペンライト。髪の毛の先端についてるの何なの？これ？これは、ミッフィーです。
ミッフィー、ミッフィーかわいいうさちゃん、ミッフィーかわいいうさちゃんです。応援よろしくお願いします。ミッフィーです。いいじゃんミッフィーでも。ミッフィーかわいいだろ。ミッフィー疲れてる。でも買った時からうなだれてる。ゴールデンダルマリコチが1位じゃないと思ったら NGT がイベントやってる。あ、そうなの？え？あや、リコチ、イベント中の人に勝とうとしてる、もしかして。それは、大変だよ。いや、そんなことしないよね、さすがにリコチ界隈でも。お話し会期間中だし。いや、でも、お話し会、買うファンの人とショールームのファンの人は別なのかもしれない。いや、わかんないけど。え、リコチ界隈ならやるのか、2連覇。どうなんだ？え？気になる。でも2位、ええー、?2 位？嘘だろ？マジ？やばいね。なるほど、イベントと被ってるパターンね。いいね、一石二鳥スタイル。1位と2位が今ずば抜けてる。いや、NGT の人もさ、意味わかんないだろうね。なんでこの人こんな。うちらめっちゃイベントやってんのに。うちら、え？な、この方は、何？って。どういうこと？何があったのかしらって。もう、嬉しそう。競ってないとこで競ってる感じになっちゃってるよね、絶対。おもろ。おもろいな。3位の3倍？え、もうリコチ NGT さんのそのイベント出たら、なんか、もらえるんじゃないの？なんか、わかんないけど、出演権みたいな。NGT さんの新人枠が多い。そうなんだ。面白いね。なるまにがっちゃ、はじとつわな、ドキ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 。楽天カードが落ちてない。27日なのに。ゴールデンウィークだから、待って！ゴールデンウィークだから、楽天カード、30日まで落ちない？
る。早くカード使わせて。困る。今履歴見てたらね、27日でだいたい落ちてるけど、休みの日はちょっと後になってる。ちなみに昨日の夜皆さんに相談した携帯代についてはコンビニで父さんに払ってもらいました。どんだけ使ってんの？違うんよ。使っちゃわないように限度額が激下なんですよ。上げてないんです。限度額が自分の貯金だと思っちゃうタイプだからさ、上げちゃダメでしょ、そんなやつは。ね、払ってもらって、あ、一応確認しとくか、携帯会社のやつ一応ね。あ、え、多分払われてる。ちゃんとペイペイで父さんに送りましたから、多分払われて、引き落とし済み、支払い済みになってます。よかったよかったよかった。もうこの iPhone12 をさ、いつまで払わなきゃいけないんだろうか。ね、うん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 、はやばだ。はじめまして、はじめを、はじめまさない、こんばんは。分割にしてるの？なんと4年払いです。48回払い。だって私は STU48 だから。泣きそう。何買ったの？ iPhone。 しょうがないな、自分も同じくです。かわいそう。歌を、せっかくかわいい、もうストレート、ストレートってさ、すぐまっすぐじゃなくなるの。せっかくメイクしたし、ちょっとカラオケしたいね。していい？したいの気合を入れるんだ。 STU の楽曲全部歌うっていうことで、 STU の楽曲全部歌うということで、まあ誰がどの曲歌うかまだ分かってない曲も多いんですよ、自分たちも。ワンチャンイケちゃんのソロ任される可能性あるじゃない。例えばさ、イケちゃんがこの前も足怪我してクリスマス出れなかったんですけど、そういう時にやっぱ、じゃあ福田ボクボクのイケちゃんとこ行っとくみたいな、もうなる可能性ももうないとは言えないじゃないですか。私が相手なんだーって言わなきゃいけない可能性も、まあ、残されてるわけですからね。声出しはしときましょう。
確かにって言えよ、確かにって。何の練習しとこうかな。いやちょっとこれはいつでもアンダーに入れるようにしとこう。踊りも踊れますから。街のあたりが美しく瞬いて見えるけど、どんな夜が囁いてるのか僕は知るすべない。君になんかいない失って、記録がつかないのはなぜだろう。どこで誰と何しているのか、わたぐり深いこれならいいぞ。今すぐにでも君を元へ駆けつけたい。桟橋から飛び込んで海を泳いで渡ろう。たとえ勇気が迷い違っても、誰よりも誰よりも愛したせい、もう僕はじっとしていられない。愚か者たちの指さされてももうきっとはそういうものだろう。こんなにもこんなにも愛おしくて君しかもう見えていない。ゆっくりとゆっくりと貯金しない、愛はいつでも人を狂わす。そして僕が僕じゃなくなる。今日マキナがあんま降りてこなかったです。マキちゃん来い。遠い彼方のあの輝きは近くで見てしまえば普通だよ。真実とはそういうものだ、無理に見たくはない。それよりここでやきもきしてあやふやはいけないことか。もどかしさが恋なんだ、手に入らないから恋だ。寄せるな悲しみの深さに怯えて、ほんの少しの思い出も抱きしめ、傷つかないこちらの奇跡を。不器用に不器用にただ一途に大事な人を思ってたい。臆病な男だと笑うレイさん、まさか涙を流すなんてね。僕はそんな僕だったのか。ここまでいいわ。おいかん、初めてはみんなとありがとう。明かりの浮かぶ海の水面も、それはどっちに語りかける。雷雲が帰ってきても既読スルーされたあて、君したりしない。誰よりも誰よりも愛したせい、もう僕はじっとしていられない。愚か者と死の指さされても、もうきっとはそういうものだろう。こんなにもこんなにも愛おしくて君しかもう見えていない。ゆっくりとゆっくりと貯金しない、愛はいつでも人を狂わす。そして僕が僕じゃなくなる。
ジでこれは表題曲レベルですと私は個人的に思います。思いませんか？いい曲なんだよ。なんか STU のカップリング総選挙みたいなのやったら結構これは上位に来ると思うんだよな、個人的にね。
いや、明日やらないとは限らないね、なんだってわからない、初日だから、初日だからわからないですよね。じゃじゃん、グーのね、てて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 てあと、この季節にぴったりはこれですね。個人的にね。春。STU の春。先に見てた夢を思い出せない。すぐ消えてしまって切なくなるんだ。日差しのようにあの日に戻れればいいのに、まぶた閉じてもここに僕しかいないよ。風を待とうこの岬で、もう少しで春は来るはず。青い海私が跳ねて君を乗せた胸が近づくよ。 I just loving you 愛は止まらない。離れ離れ時が過ぎても仕上げが会いたくて、それが恋と気づいた今更。まるで頬たたんだ反省のよう、僕は何もできず泣きの中にいた。やりたいことを見つけて都会へ行った。君は元気か、夢は見続けてるか。風が吹くよ海へを向け、街は見てた春と一緒に渡り鳥が帰ってきたら、僕はやっと君に言えるんだ。 I just love you 溢れる気持ちどう話せば伝わるだろう。 I love you 本当に抱きしめたいよ、波のように切ない願いを。
わ、STU っぽいなと思うね、一番。ダメだよ、みんなもありがとう。誰もありがとう、みんな。一番 STU っぽくないですか、風を待つが。なんとなく。STU っぽいシングルだなーって思うかなー。風を待つっぽい雰囲気が好きで STU を推してる人が多いような気がします。なんかあんまギラついてない感じ。声もいいよね、わかる。はやがって頑張ったな、マジで。大変だったな。7年間大変だったな。いや、もう他の AKB の人とかからしたらさ、7年なんてまだまだ、17期生じゃんって感じられたけど思うけどさ。まあまあ長いと思うけど。いいな、 AKB いっぱい曲入ってて。じゃあみんなが最近聞けてない曲を。誰をした？分かってるよね。あなたは今日で吹くキャンシーほらいいあなたは今日で吹くキャンシーほらいい
最高でしょ。でしょ。素敵だ MC。どうですか。どうですか。なんでもありの AKB 伝説。パフォーマンスが目を見たら星変するのはダメですよ。本当にダメですよ。傷つきます。わーすーやっほい。あなたは今日でふっちゃん推し、ほら MC 南推し。あなたは今日でふっちゃん推し、ほら MC。 さあなさあな。あなたは今日でふっちゃん推し、ほら MC。 食べたい。あなたは今日でふっちゃん推し、ほら食べろ。どう？揺るぎない気持ちが磨かれたでしょ？今ので。こんばんは。一回一回この放心状態タイム入る。ごめんなさい。放心状態タイム入る。この放心状態タイム入る。ごめんなさい。放心状態タイム入る。明日神戸ツアー行きます。待ってます。楽しみにしてます。やっぱり AKB が圧倒的に多いな。あ、これ歌おう、久々に。お便りが卒業公演で暗闇を歌った。嬉しい。
抱えてきたのよ。この街見下ろす公園、あなたの家はどこでしょう。声も届かない、すごくない？もう本当にオタク冥利に尽きる。だって中学生か高校生ぐらい、中学生だな、中学生の時にドキドキしながら買った CD に、たまたま、しかも CD 買った理由もさ、 SKE の CD 欲しいけどタイプとかわかんないから、とりあえずジュリナが乗ってるやつ買おうみたいな。ジャケットの写真の選び方なんてわかんないのよ。だから CD によって違う曲が入ってるとかも知らないから、とりあえずジュリナが出てるやつ、ジュリナが乗ってるジャケットを買おうって言って買ったの、一枚だけ CD 屋さんで、香川ので、全部 MV とか見て聞いて、一番お気に入りの曲になって MV とかいっぱい見てて、それをまあ、10年後ぐらいにまさかステージでやるってすごいことですよね。夢あるわ、アイドル、マジ夢あるわ。ね、ほんまにすごいです。また合同見たい。え、やりたーい。ぐぬぬぬぬぬ、やりたい、めっちゃ。SKE の人がSTUの曲を歌ってくれてんのも、なんか、こんな世界線あるのって感じだったし、めっちゃね、フリー入れ期間が1週間ぐらいしかなくて大変だったけど、めっちゃ楽しかったです。こんばんは。明日ツアー放送日だ、緊張する。明日は、
配信がね、配信がある日とない日があって、初日と最終日とあと全員出る日、広島は配信あるんですけど、それ以外はないんですよ。現地だけなんですよ。なので、配信、Hulu かなで、見れる機会も少ないので、現地来れない方はぜひね、配信でも見守っててください。夜公演です。よろしくお願いします。6時、5時か6時ぐらいからだった気がする。頑張る。なんでも初日っていうのはね、緊張しますね。本当に。頑張ろう。ああ、頑張ろう。っていうか、最後まで足が上がるのか心配。この一週間のリハ期間がきつすぎて。なんか、アイコジがさ、信じられない量のスプレーのシップを振ってて、なんか、レッスン上の、ヨガマットみたいなところで、なんか、ヨガボールみたいなのを、で、背中ゴリゴリして、あーって崩れ落ちて、そのまましばらく倒れてた。だから、大丈夫かなみたいな感じだったんですけど。みんなそんな状態でね、頑張ってるんで、もう本当に見届けてください。それでは聞いてください。ヘタレたちよ。あいつにはできるわけないってみんな思ってるからさ。確かにこういうの向いてないし、一生懸命やらなくていい。頑張れって言葉、これ以上言いたくない。だって君は十分頑張っていること知っているから、そこそこでいいじゃない。気になることない。辛くなってしまったら歩けばいいし、休んだって問題ない。人は誰だって出しない生き物。チャンチャンチャンなる、それをきっかけに行け。ああ汚れた字よ。チャンチャンチャン心で一度走ってみない。悪くない？ちゃんとやってる人って尊敬するけどさ、そういう人って疲れないのかな。やるよ僕も適当に。力の入れ具合、誰もそれぞれなの。汗もいっぱいかいてるやつとか、肩で見るやつとか、努力が見える方が評価されやすいけど、ただ黙々と自分なりのペースで続けてくれる方ほうはなが違えば、スピードも違う。自分は競わないよ、ただゴールを目指そう。進め。
どうでもいい、さあやるかやらないか、いくぞ。頑張ったってそれは分からないけど、なんかちょっとやってみようかな。ヘタレだってやるときはやるよ。ありがとうございます。セリフ完璧になってきたわ。なんかここら辺でずっとブルブルしてくれてるな、楽しいなと思ってました。ありがとうございます。ブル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 ありがとうございます。ペンライトありがとう。なんかリネタンのさ、ペンライト黒みたいな感じでさ、ペンライト金みたいな強者現れないかな。いそうだよね、いつか金と銀みたいな。こんばんは。だるまありがとう。筋肉を触らせてよ、どんな感じなのか、ワクワクとき、ドゥドゥドゥしてる、上腕二頭筋ってセクシーだね。フォーチュンクッキーなんだっけ、あ、おにぎり。先月めっちゃ歌った気がする。恋するフォーチュンクッキー、未来はそんな悪くないよ、へーへーへー、次を呼ぶには笑顔を見せることあったの、フォーチュンクッキー、そんなにネガティブにならずに、へーへーへー、へーへーへー、人生捨てたもんじゃないよね、あと驚く奇跡が起きる、あなたとどこかで愛し合えるようか。アニキリ前髪切った？切ってないよ、短い。なんかふん、なんか浮いてるんだよね今日前髪が、ブローしてないから。うん、明日多分三つ編み。夜。明日多分三つ編みでーす。よろしく。だるまありがとう、ハートありがとう。お話し会受付中なんで待ってます。幕張メッセは新制服、めっちゃ可愛い衣装です。
大阪はサンタさんです。広島は浴衣です。オンラインもあります。受付してるのでキャラにで申し込んでください。アルバムなんで1枚あたりの時間がいつもめちゃ長いです。よろしくお願いします。完売目指してます。おやすみおやすみ。 STU 全曲って全曲ですか？そうだよ、7件で全曲ね。1日に全曲じゃないけどです。すごいよね。ランキング読もうっと。よろしく、幕張待ってるね。来たらね、いっぱい会いたくなるけん、どうせっていう考えはどうかしら。フェノム、ありがとう。形跡、ありがとう。いろんな工事、明日は配信で応援するね。ツアー初日頑張ってね。頑張ります。マグ、ありがとう。ピエール、ありがとう。ナッカー、ありがとう。せいちゃん、ありがとう。タカ、明日応援するから頑張る。頑張る。緊張。ありがとう。埼玉もいたん、ありがとう。ウケちゃん、久しぶりにキラキラアイドルウケちゃんに会えるの楽しみ。セブン、ありがとう。たくさんありがとう。1位は初めだよ。ツアー、歌、ダンスで芸歴、カメコ、福ちゃんの笑顔が魅力が、たくさんの人に届きますように。ありがとう。そう、全部で100点は取れないけどね、誰かの100点になれるように頑張りたいと思います。ありがとうございます。で、私が札は出たら下打ちって言ってください。いきます。ありがとう。札を下打ち。サードの練習アルバム決まり。香川県出身のちゃんこと福田赤井でした。皆さん今日も一日ありがとうございました。お疲れ様です。明日はいよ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 ツアー初日です。頑張ります。もう無事帰ってきたら褒めてください。頑張ろう。楽しんできます。兵庫県でいいサーブを打てるように、奈良県でつなげられるように頑張りたいと思います。トレーコアイフィーリングリです。そして当日券もあるので、食べそうな人はぜひ来てください。お待ちしております。おやすみ、ありがとう。